拙者の名は官兵衛。乱世に立ち向かうため日々武芸に励む。ある日縁あって世に名高い軍神関羽殿と出会い、その養子となった。今度の戦、劉備殿を取り巻く状況は厳しい。曹操の追手を逃れ、多くの民と共に公領の地へ到達しなければならないのだ。父上、劉備殿の護衛はお任せください。拙者、父上には遠く及ばぬ未熟者ですが、その子として恥じぬ働きをしてみせます。官兵衛殿、あなたのことは関羽殿から聞き及んでいます。お父上に代わり水軍を率いて駆けつけてくれたこと、ありがたく思います。この戦、曹操の追手を振り切ることが目的です。道中にある要所を利用しながら全軍が逃げおせるための活路を開いてください。関羽殿は若き日より多くの苦境を乗り越え、英雄としての今があります。あなたも苦境を糧として乗り越え、強く大きくなるのです。皆、無事に逃げ延びるのだ。拙者が全力で殿をお守りする。我らはかの拠点を確保し、家計にかかる。この拠点は拙者が占拠した。この拠点は拙者が占拠した。通せねえ、絶対ここは通せねえ。この橋が延期と長期の大舞台だぜ。工作部隊、予定地点にて準備を進めなさい。俺が相手になろう。今度は負けねえからな。敵将、打ち取ったり。全力だ。次は負けない。敵将、打ち取ったり。俺の攻撃かわせるか。おお、趙雲、やっと来やがったな。私は御子を取る。お頼み申す。次は負けない。敵将、打ち取ったり。
我らが健康な守り、とくと見るがよい。戦には頭も必要ですよ。今ですね、劉備殿、まずはこの炎であなたの道を照らしましょう。長き道ですが、必ずやあなたの天下を。時には引くのも戦略です。敵将討ち取ったり。おう、諸葛亮の策か。なんと心強い。おう、キュン、無事であったか。ご安心ください。殿、巫女はこちらに。そろそろ潮時か。懲りない奴め、追い払ってくれる。負けねえからな。敵将討ち取ったり。飛行の部拝見させてもらおう。全力だ。敵将討ち取ったり。次は負けない。敵将討ち取ったり。全力だ。それを誤った。敵将討ち取ったり。
れば負ける日もある。敵将撃ち取ったり、俺がぶっ飛ばしてやる。今度は負けねえからな。敵将撃ち取ったり、やるな、その調子だぜ。民の脱出を優先させる。全軍護衛を。劉備殿、さあこちらへ。次は我らの番だ。無事に逃げ延びよ。
その首わしがもらう。わしの目の前に憎らしい奴。曹操軍から逃げ切ることができた。これも皆が命がけで働いてくれたおかげだ。私は本当に大化に恵まれているな。だが今後はこのような消耗戦は慎まねばならん。曹操、次は許してくれないだろう。確固たる地盤があればまだ戦えるのだが。新しい護衛武将この五人、長藩の苦境を乗り越えた劉備殿は孫権の連合を組み、赤壁にて曹操の大船団を打ち破った。あとは曹操に追撃を残すのだが、父上はかつて曹操に恩義を受けた。窮地の曹操おそらくは受けないだろう。父上は武と同様に義務を重んじるお方だから。しかし曹操は我らにとって覗くべき脅威。父上の刃が恩義によって鈍るというのなら、代わりに拙者が曹操を貫く刃となる。我々は孫武と協力し曹操軍を追討します。曹操は赤壁にて壊滅的な打撃を受け逃げるばかり。今が最大の好機なのです。曹操は瓦解した軍を取りまとめつつ公領に退却しようとしています。各軍迅速に曹操を追撃してください。官兵殿、関羽殿はその疑心から曹操を見逃すでしょう。それはやむを得ません。お父上に代わりあなたが曹操を追撃するのです。なぜ曹操を追わないのです。恩義ゆえ義に背くことは拙者にはできん。ならば拙者が参ります。心せよ官兵、曹操殿は大きいぞ。曹操殿、これで恩義はお返しいたした。曹操を逃がすな。この曹司公、鉄壁の守りでここは倒産。自分が相手となる。お手が現れぬうちに橋を落とすぞ。
殿がこちらに。よし、道を切り開くぞ。このままではいけない。邪魔の手いたすと容赦せぬ。間に合ったぞ。
このままではいかない。負けねえからな。敵将撃ち取ったり、力ずくで食うなら止めてみせ。全力だ。時には引くのが戦略です。敵将撃ち取ったり。やりはね、私も行くわよ。まで済むと思うな。負けねえからな。敵将撃ち取ったり。Yeah.
攻め時と見た。進め！して申し訳ございません。よし、このまま一気に逃げ切るぞ。なら止めてみせる。わしの配下の姿が見える。やむを得ぬ。最後は己の力を信じるのみよ。
ず返す。敵将討ち取ったり。曹操軍を完膚なきまでに叩いた。逃げ惑う曹操の姿、滑稽だったな。これで奴も当分の間はおとなしくしているだろう。だが奴はきっと体勢を立て直し、再び我々の前に立つだろう。それまでに我々孫悟も今にも増して力を蓄えておかねばな。新しい護衛この石壁の戦いの後、我らは蜀の地を手に入れた。天下をうかがう土台を得て、父上たちの志はいよいよ現実味を帯びてきたようだ。次の戦場は魏の要衝漢中の帝軍団。この戦いには張飛殿の娘正妻が参戦するという噂だ。彼女が戦場に出るのか。豪遊超欲得の血を引く正妻だ。戦場に出るのは至極当然かもしれない。拙者も負けていられない。磨いてきた武示さなければ。これより我が軍は漢中の帝軍山へと軍を進めます。彼の地を抑えることができれば、後の魏との攻防が有利になるはずです。この戦、まずは天刀山の奪取を目指します。天刀山占領後、一気に敵陣になだれ込みます。先方の甲冑殿に続いて行動してください。寛平殿、甲冑殿の部刮目してご覧なさい。戦場に生涯を捧げる武人の在り方がきっとあなたに道を示しましょう。聖祭、久しぶり。少し背が伸びたんじゃない？そうかな、自分じゃ分からないけど。そう、大きくなったように見えたんだ。まずは三方より天刀山を攻め取ります。聖祭、拙者の後ろへ。私にそんな気遣いやめよう。そうでしょ。俺の攻撃合わせるか。
討ち取ったり。ロゴルサラ、眼下の敵陣、これぞ絶景じゃな。やるな、そこともに地獄騒いできたわ。この勢いで敵陣に突撃じゃ。続け、この拠点は我らの命綱、落とさせんぞ。全力だ。戦を教えてくれ。引けねえ、譲れねえ、負けらんねえ。ここが俺様の正念場。お、いいとこにいたな。ぶちのめす。少し焦りましたか。覚悟を甲冑殿の救援。
この花公園様の本気見てみたいんだろ。全力だ。ホチュー殿、アオニさんの私には活躍の場を。撃ち取ったり。我らも手柄を立てるのじゃ。我らは健康な守り、僕と見るがよい。このままでは危ない。負けねえからな。敵将撃ち取ったり。Yeah.
よくやってくれた。倒されに来たか。行くぞ。ままで済むと思うな。出る時です。このままで済むと思うな。攻めの手を緩めろ。全力だ。今度は負けねえからな。敵将討ち取ったり。皆も負けるな。だ。ここは攻めが大事。官兵、一緒に来て。わしの目の前に骨くらしい奴だ。Ha!
攻勢に出る時です。必ず返す。敵将討ち取ったり。艦中から義軍を駆逐した。これで大陸中央への足がかりができたが、艦中の肥沃な土地も食を潤してくれるであろう。我が軍が力を得たことで天下三分の形は完成した。義と呉が手を組み我らに対抗してくる事態もある。気を引き締めればな。新しい護衛武将が四股の。帝軍山での勝利は魏だけではなく呉にも危機感を与えたようだ。彼らは結託し父上の守る慶州の地に狙いを定めた。先の戦を終えた拙者は父上の元へと向かうことになった。この局面の棋戦を制するため城陽の繁盛を攻撃することになった。父上、共に出陣するのは久しぶりだ。この乱世にて高めてきた拙者の武は父上と共に戦うに足るものとなっただろうか。天下三分がなった今、慶州は以前にも増して重要な地となりました。劉備殿の天下統一のためにはここを制すのが急務と言えます。繁盛を守るは義の総司、またおそらく義と呉双方からの増援がすぐに来るでしょう。その迎撃も考慮しながらの城攻めとなります。今回私は赴くことはできません。官兵殿、この戦をあなたに託します。急ぎ繁盛に向かい関羽殿と共に我が軍に勝利を。父上、準備は整いました。木が熟せば水が竜となり暴れよう。父上、この戦が終わったら拙者に碁を教えてください。うん、息子と打つ碁、さぞ面白かろうな。さあ、参ろう。水攻めで繁盛を落とす。各戦線を維持せよ。水門の警備も怠るな。突破できると思うな。
敵は強い。全力でぶつかれ。城を守るが務め、ゆえ飛行を撃滅させていただく。一人で来た。背を見せて逃げる程度のしか。水流よ、そのアギトで繁盛を食らい尽くせ。この船が勝利への橋だ。進め。全力だ。大き全軍繁盛へ向けて進むのだ。
みんな存分に暴れて。女孔明、ただいま参。全力だ。飛行の部、拝見させてもらおう。見事です。私と戦わんかい。全力だ。敵将討ち取ったり。追い込んでしまいましょう。散ることを覚悟していたが、皆よく戦い抜いてくれた。だが拙者はこのように深手を負い、もう戦場には立てぬやもしれぬ。今後の慶州、そして蜀の未来、皆
皆で盛り立てるのだ。新しい護衛この繁盛攻略の最中、関羽将軍は現れた国により、なんと雲長か。私の剣を持て。全軍急ぎ戦の準備をせよ。なりません殿。国賊は葬儀、孫悟を攻めることに大義はありません。呉はおのずとこちらに従属します。お考え直し。大義や天下が何だというのだ。この悲しみ、お前たちには分かるまい。劉玄徳は愛する弟の仇孫悟を討つ。父上が戦での傷が元で世を去ってしまった。これが繁盛での勝利でしょうか。絶望の中、拙者は自分の力とは何か改めて問うてみた。拙者が振るうは皆から託された思いの力。これは今医療の戦にてなすべきをなし、新たな天下を開くためのもの。父上、あなたから受け継いだ義と武にて職を天下へと押し上げます。拙者の部でこの乱世を終わらせてみせます。寛平殿、殿と同じくあなたも関羽殿の敵討ちを強く願っているはずですが、今のあなたの目はその先を見ている。進むべき道を知った者の眼差しでしょうか。ならば今あなたにこの戦と職の未来を託すことにしましょう。寛平殿、職の陣は勢いの裏に脆さを秘めています。おそらく敵はそこをついてくるはず。どうか敵の計略をくじき、職官に勝利を。元気そうで安心した。拙者は大丈夫。まだなくせないもの、それにどうしても守りたいものがあるから。何としても雲長の仇孫権を討つ。やっ、この拠点は我らの命綱、落とさせんぞ。全力だ。我が軍の大切な拠点を許さん。
痛い目に遭いたいか。手合い。命を粗末にするな。自重せよ。全力だ。命を粗末にするな。自重せよ。敵が引いたな。一気に敵陣内に侵入せよ。官兵、見違えた。起き上がれ。修繕には指一本触れさせねえ。あんたに俺の相手よくな。敵の計略なのか。俺が喧嘩の相手になるぜ。みんな存分に暴れてやり。
策は打ち破った。あとは敵を殲滅するのみ。若者、お呼ばせか。敵将、討ち取ったり。敵将撃ち取ったり。我らも負けてられる。全力だ。突っ走りすぎたか。敵将撃ち。押したぜ。俺がぶっ飛ばしてやる。私憤の戦で負けるわけにはいきませんね。潰しちまえ。どうしました？もうおしまいですか？黙れ。お前だけは拙者が撃つ。父上の敵を撃ち、そしてこの乱世も終える。父上、聖祭、拙者に力を。さあ、正々堂々と戦いましょう。
攻め時と見た。進め。追い込んでしまいましょう。私の身命をかけてあなたを止めます。追い込んでしまいましょう。反撃を許すな。攻め抜け。
ここは攻めが第一。関平、一緒に来て。一気に押し出せ。返り討ちにしてやる。
危うい戦であったが、憎き孫権を打ち果たすことができた。天にいる雲長の欲徳が力を貸してくれたのだろうな。戦が終わった今、私は猛省している。皆の意見を聞かずに戦ったことを許してほしい。これからも私を見捨てず、諸君を支えてくれ。新しい護衛武士、この時は紀元2世紀末、漢王朝の権威は地に落ち、中国大陸は群雄割拠する戦乱の世を迎える。自ら覇道を歩む者、大義をなそうとする者、信じる者のために戦う者、あまたの英傑が乱世に名乗りを上げ、そして消えていった。漢兵、関羽の養子、河北の関帝という者の次男で、乱世に大志を抱き、日頃より武芸の稽古に励んでいた。ある日、劉備と関羽が関帝の家に逗留した。劉備一行の友を申し出た関兵は、劉備の仲介で同姓の関羽の養子となった。以後、関羽と関兵は実の親子以上に絆を深めていく。関兵は父となった関羽に従って歴戦する。軍神と呼ばれる関羽の武勇と義の心を知った関兵は、関羽を心から尊敬するようになり、少しでも関羽に近づけるように努力した。建安24年、慶州にあった関羽が繁盛を守る宋人を攻めた時、最大の危機が訪れた。葬儀と結んだ孫悟の軍勢に背後をつかれ、関羽と関兵は逃げ場を失う。死闘の末に関兵は九死に一生を得たが、この戦いで関羽は力尽きた。関兵は父の偉大さを改めて思い、父の分まで戦うことを誓う。ほどなく孫悟と対決する機会を得た。関兵は孫悟の軍勢を破って父の仇を討った。その後も乱世は続く。関羽や劉備の大志を継ぐ関兵は、直感の命運を担う優勝として目覚ましい活躍を遂げた。この伝記は後世まで語り継がれ、悠久の時を経た今では、無双の英傑として神のごとく称えられている。父上たちの大志、拙者たちが成し遂げます。見ていてください父上、蜀の天下、この咲き誇る桃に誓います。